ブレーキを使うの？今日ほらうわ、怖っ。いつからなっとったかわからんけどね、怖いね。いやいや、ありがたいな、こうやって。そう両方使いうのがうん。タイプだったらね、急切りでなってそうだよな。両方切れるからまずないですよ。でもさっきちょっとつけよったけどな、ブレーキ。スモいやいや、ブレーキ踏んだ時ついてた。今向こうから見てたら。スモールはつけます。うん。赤は、スモールも赤だからスモールがつけよったんだ。いやいやいや。考えにくいなぁ。はい。あ、ついた。ついた。両方切るのかじゃなもう両方借りる。いやいやいや、いっぺんに切れてる。怖っ。珍しい今まで気づかなかったのがすごいな。まあ乗る人は絶対見えんからね、後ろはね。見えんもんなうん警告灯がつかんしな。そうそうそう。警告灯がつかんのもどういうのね。つかないですね。ウインカーならね。ウインカーはハイブラッシュになる。うん。接点が悪い。変えとこう。もう変えておきましょう。よかった。やってきたけど両方使うので急切れからこういう症状初めてさ。ヒューズが飛んでるとか何かあって使うのなら分かるんですけどね。そうだよな。珍しい。ほんまオイル交換してないとずーっと切れたままで分からんね。危ないですわね。うん。だからまたはい、踏んでください。うわついたよスかっモール。ブレーキ。た。よかったよかっただから今まで後ろの車がえらい車間距離取るな思うたらそういうのがあったんかもしれんね。なんかね結構車間距離取る、もう3週間前かな、ずっとそりゃ怖いよね。怖い急にブレーキつかずにそう止まれようたらね。止まれようたらってなるからやっぱ距離取りますわね。じゃあ出します。はいよかった。